高病原性鳥インフルエンザに感染した食肉用の鳥が見つかったのは厚真町の農場です。昨日午後5時ごろ、鳥が120羽死んでいると道に通報がありました。今朝、遺伝子検査を実施したところ、高病原性鳥インフルエンザであることが確認されたということです。感染が確認されたのは今シーズン全国で初めてとなります。これ以上の蔓延の防止に向けて万全の体制を整えていただくようお願いいたします。道はこの農場で飼育している食肉用の鳥およそ1万9000羽の殺処分をはじめ、周辺も含めた防疫体制を強化しています。